赤穂温泉の文字が出ました。来た。絶景露天風呂の宿、赤穂温泉銀波荘。日帰り温泉最高でしたね。海の中に風呂入ってるみたいな、ちょこちょこ人はいたんですけど、しかもね、中にサウナあったんですよ。78度ぐらいのじっくりっていう感じでしたけど、そのサウナでしっかり汗かいて、水風呂15度ぐらいのねやつ用意してくれてるんですよ。水風呂入ってからの瀬戸内海外気浴、たまらんでしたね。ぜひ行ってみてください。